こんにちは、キコラボです。今回はラズベリーパイピコとアンドロイド端末で作れる簡易オシロスコープをご紹介します。1000円ほどの部品代と簡単な作業で作れるので、オシロスコープをお持ちでない方の最初の1台としてはもちろん、持ち歩き用のコンパクトなサブ機としてもおすすめです。基本性能は入力1チャンネル、サンプリングレートは最大 500kbps、入力電圧範囲は0からプラス 3.3V ほどですが、トリガーや FFT、各種測定機能もあるので、なかなか便利に使えます。また、最大 1.25MHz の方形波出力ができる信号発生器や、最大 25MSPS の8チャンネルロジックアナライザ機能もあります。使用する Android アプリは無料ですが、170円ほどの課金で入力が2チャンネルとなり、広告も非表示となります。ただ、基本状態ではマイナス電圧が測定できないなど少々物足りないので、今回はプラスマイナス 5V の入力に対応できるようにちょろっと改造したいと思います。必要な部品はラズベリーパイピコ、ピンヘッダ、ブレッドボード、グローブ用の電線2本と 100kΩ と 47kΩ の抵抗が各1本、 1kΩ の抵抗が2本となります。本動画公開時点では秋月電子通商で揃えると合計1000円弱といったところでしょうか。また Android 端末、 OTG コネクタ、マイクロ USB ケーブルも別途必要となります。 OTG コネクタとマイクロ USB ケーブルは100均で購入できました。その他に後述するキャリブレーションのために可変電圧電源とマルチメータも必要になります。それでは作業内容を順を追って説明していきます。概要欄に詳しい情報へのリンクがありますので、合わせてご参照ください。ステップ1、Android 端末にアプリをインストールします。Google Play で SCOPPY、スコッピーで検索し、内容や権限などをよく確認した上で、OK であればインストールします。なお、Chromebook にはインストールできなかった例もあるので、対応端末にご注意ください。ステップ2、ファームウェアをダウンロードしてラズベリーパイピコに転送します。今回この作業は PC で行いました。まずは概要欄に示したスコッピーの GitHub ページからファームウェアファイルをダウンロードします。次にラズベリーパイピコのブートセルボタンを押しながら USB ケーブルで PC と接続すると、マスストレージとしてマウントされます。あとはマウントされたラズベリーパイピコのトップディレクトリにファームウェアファイルをコピペすれば OK です。ステップ3、信号出力機能を利用して初期の動作確認をします。ラズベリーパイピコと Android 端末を OTG コネクタを介して USB ケーブルで接続し、スコッピーを起動します。続いてラズベリーパイピコの GP26 端子とGP22 端子をジャンパー線などで接続します。 GP26 はチャンネル1の入力、 GP22 は信号出力に割り当てられています。スコッピーで横軸を500マイクロセックパーディビジョン程度、縦軸を1ボルトパーディビジョン程度に調整すると 1kHz の方形波が観測できます。スコッピーの操作方法は概要欄のリンク先にありますが、一般的なオシロスコープに近いのであまり迷うことはないかと思います。ステップ4、プラスマイナス 5V 入力に対応できるようブレッドボードにフロントエンド回路を組んでいきます。こちらが回路図になります。 R1 と R2 で入力電圧を約3分の1に分圧するとともに、 R3 と R4 でグランド電位をオフセットさせることで入力電圧をおよそマイナス 5V からプラス 5V の範囲に拡張しています。こちらはブレッドボードに組んだ実際の回路です。黄色と黒のジャンパー線はチャンネル1入力のプローブになります。なお本回路には2つの注意点があります。1つ目はマイナス電圧の入力に対応させるため、信号入力端子に直流電圧が出力されている点です。このためオシロスコープと測定対象回路の電源系統は浮かせる必要があります。2つ目は入力インピーダンスが 100kΩ 少々と低いため、インピーダンスの高い回路の測定に適さないことです。これは R1 を大きくするとサンプルホールド回路のキャパシタンスとの自定数が大きくなり、
高サンプリングレート時に測定誤差が増大するためです。これらの欠点はオペアンプでバッファを組むことで解消することもできるので、機会があればご紹介したいと思います。ステップ5、 AD コンバータの基準電圧のズレや抵抗値の誤差などを補正するために測定電圧範囲のキャリブレーションを行います。この作業では 6V 以上の DC 電圧を出せる可変電圧電源とマルチメータを使用します。手順は次のようになります。1、可変電圧電源、オシロスコープ、マルチメータをご覧の系統図のように接続して、電源電圧をオシロスコープとマルチメータで同時に測定します。この時オシロスコープはキャリブレーション前なので誤った値が表示されますが、気にせず続けてください。2、電源電圧を 0V から少しずつ上げていき、オシロスコープでの測定値がそれ以上上がらない値、初期状態ではプラス 3.3V になったところで止めます。この時のマルチメータの測定電圧を VP とします。 VP は5から 6V 程度の値になるかと思います。3、電源のプラス端子とマイナス端子を入れ替えるなどして、オシロスコープの入力端子にマイナス電圧を引火します。電圧を徐々に下げていき、オシロスコープの測定値がそれ以上下がらない値、初期状態では 0V になったところで止めます。この時のマルチメータの測定電圧を VN とします。 VN はマイナス5からマイナス 6V 程度の値になるかと思います。これでオシロスコープの入力電圧範囲が VN から VP であることが分かりました。 4、 入力電圧範囲を設定します。スコッピーの画面左下にある黄色のチャンネル1のアイコンをタップするとメニューが出てくるので、セッティングス、ボルテージレンジと選択して、デフォルト行のミンボルテージ欄に VN の値を、マックスボルテージ欄に VP の値をそれぞれ入力して OK します。これでキャリブレーションが完了し、オシロスコープが完成しました。完成したらケースに入れるのもおすすめです。ハーフサイズのブレッドボードには100均のセリアで売っているカードケースがよく合います。柔らかい材質なので、カッターやドリルで簡単に加工できるのもおすすめポイントです。内部に多少隙間ができますが、両面テープで固定したりスポンジなどで埋めると良いでしょう。それでは最後に簡単な測定をしてみます。こちらは振幅 3V、 周波数 20kHz の制限波を測定した時の様子です。サンプリングレートが低いので少々カクついていますが、許容範囲ではないでしょうか。続いて非安定マルチバイブレータのベース電圧です。周期や電圧もほぼ計算通りとなっており、カト現象による電圧変化がよくわかります。以上、ラズベリーパイピコと Android 端末で作れる簡易オシロスコープをご紹介しました。 Android 端末をお持ちであれば、1000円ほどの部品代でそこそこ使えるオシロスコープを作ることができます。入力インピーダンスが低いといった欠点もありますが、そこを自分で改良するのも楽しそうですね。それでは今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。